今回も記法を並べていきます。えっと、前回、マッチメリティ中村という、イベントの第3局を並べたんですけれども、もしかしたらその流れなので、まだ見ていらっしゃらない方はそちらから先に見ることをお勧めいたします。そして、まず客観的な情報の整理ですけれども、第1局を中村名人が勝ちまして、第2局をメリティさんが勝ちまして、第3局をメリティさんが連勝しました。ここまで中村名人の側から見ますと、1勝2敗でして、これを次の局で巻き返せるかという戦いとなります。それでは並べていきます。まず、提示と言いまして、形をね、レンジでは片方のプレイヤーが決めるんですけれども、今回その形を決める側が中村名人となりました。そして選ばれた形は随星という線形です。で、これはね、当時としては、なんと言いますか、ドノーマルですかね。非常によくある選択というか、こう打つのは決して不思議ではないという形なんですけれども、当時のルールでは、ここで、形を出された側が、色を選ぶ権利がありますね。黒を持つか、白を持つかというね、色を選ぶ権利がありまして、それでね、この黒3の時点で色が確定します。これはちょっと現代とは違うルールでして、現代は黒5まで打った段階で色が確定しますので、これは当時のルールの都合ということで、ご了承ください。そしてメリティさんは黒を選びました。ということで、この対局ではメリティさんが黒番、中村名人が白番ということになります。というかね、この6番勝負、結果的に全部メリティさんが黒番を打ってます。で、やっていきます。で、ここでね、いきなり次の一手がね、驚きの一手なんですよね。この時代の随星、今でもそうなんですけれども、多分一番多いのはここ。で、次にこうなるっていうのが、非常に古くから打たれているよくある進行なんですけれども、ここで中村名人はこうしました。で、この手は、80年代、1980年代ではすごく打たれていまして、で、その時にはね、黒5、ここが多かったんですね。で、黒5、ここが多くて、でところが、1993年の名人戦挑戦手合で、中村名人が当時有力視されていなかった、ここに打つ手を採用しまして、以下、6、7、8、9、10、11と打っていく手順があるんですけれども、これがね、当時では全く当たり前ではない手順。当時では少なくとも11では他の場所に打つというのがメジャーだったようなんですけれども、この時に打った中村名人の黒11の進展によってすごく黒がね解消されているというシリーズがあります。で、その後研究もしていまして、この99年当時の段階においても、この形は理論上黒の方がだいぶ勝ちやすいだろうとされていたようです。これはメリティさん側の次戦記に書いてあります。なので、メリティさんはこの白4を打った時に、あれ、私に勝ちをプレゼントしてくれるのかなと思ったそうです。まず。なんですけれども、当然そんなことはないので、ここからどういう風に進行していくかですね。で、当時の価値観ですと、これ今だったらね、この黒5、6、7、8、9、10、11って、そもそも多分誰でも打つだろうし、それはもちろん強いに決まってるだろうという感じかもしれませんが、この時代だと全然そのあたりの価値観が自明ではなかったということですね。
で、あと、この黒子は結構、特殊というか、この時代の私が感じるよくある価値観として、なんかレンを止める手っていうのをかなり高く評価されていた時代だなというふうに思いますね。今だとね、現代の AI 環境だと、なんか相手のレンはなんか手抜ければ手抜けるほどいいみたいな、止められる、相手のレンをいっぱい無視して、自分だけ攻め続けられるんだったらそれがね、一番いいみたいな感じなんですけれども、当時は相手のレンをね、止めてかつ、囲っていくっていうのをね、結構高く評価されていた時代ではありました。で、5、6、7、8、9、10、11と、ここまで進みます。ここで、中村名人の作戦選択が明らかになります。で、白12、ここで選択肢はいろいろあるんですけれども、多いのはどこだろうな。多分こういう手が多いのかな。こういう手が多いんだと思いますけど、本譜はこれでした。で、これは、まさに93年の名人戦挑戦手合の時に、中村名人が黒を持って解消した曲なんですね。それを前後逆でやっているということで、これをされるとね、対戦相手としましては、当然、こんなのを大事な対局の時に何の準備もなく使うわけがないというふうに思うわけですよね。なので、その当時、黒13っていうのは、その時の確か解説があったと思うんですけれども、ちょっとうろ覚えなんですが、当然ここに打つというのが解説だったような記憶があるのですが、ここでメリティさんが驚きの一手を打ちます。それが、黒13中止めという手ですね。で、これはなんで驚きかっていうと、当時の認識だと、白14、こういう風に止められて、いい場所をね、先着されることによって、黒13が内側にこもってるので、これ、レンは作ってるんだけれども、働きが悪い、石の働きが悪くて、で、12もね、ちゃんと黒の急所の場所を止めてるし、14も急所の場所を止めていて、黒としてはこれは不満だろうと言われていた進行です。で、それをね、この大きな大一番でね、採用するわけですね。で、これは、なんか見ていた方もだいぶ驚いたようですね。当然、こうなって、で、そこで中村名人の側の作戦が何か出るということをおそらく予想されていたのではないかなと思います。で、こうですね。当然白14はこう打ちます。で、ここでもう次の手が結構難しい。どうするかが結構難しいのですが、一応状況整理をしますと、仮に黒が何もしないとどうなるかっていうと、白からはね、こうとか、こうっていう狙い筋がありますね。14っていう石を使ってレンを2個作る。レンを2個作る。あるいはちょっと受け気味に行くのでしたら、ここに剣先とレンを作るですとか、場合によってはこちら側からね、レンを作るというような手が分かりやすい狙い筋となります。というわけで、黒は、そのね、狙いを受けました。黒15という手ですね。これは、横のレンと縦の剣先、こういう剣先のことをね、よくロケットと呼ぶんですけれども、ロケットっていうのは、こういう風に2回とも外側に伸びることができる4のことを、正式な用語ではないんですけれども、よく、使われる表現としてロケットという風に呼ばれます。で、普通は、ロケットを見たらね、頭を止めるっていうのがね、よくある、格言ではないんだけど、手筋っていうか、よくあるテクニックなんですけれども、ここで、頭を止めますと、3を引いて、飛び3を打って、止めて、
4を打って、3という手で、これはこうなると、いきなり黒の勝ちになってしまいます。なので、こう打てないわけですね。つまり、この縦の、ペン先よりも、こっちを止める方が大事なんですね。というわけで、本譜は白16とこちらを止めてます。で、ここね、どういう手を打つかね、皆さんわかりますでしょうか。この次の数手がね、結構個人的に好きっていうか、現在の検討で言うと、AI の検討で言うとね、違うと推奨されるんですけれども、この数手の攻防は個人的にすごい大好きなので、ぜひ楽しんでいただければなと思います。で、黒としては、せっかくロケットを組んだのだから、一回はね、こう打ちたいというのがありますね。っていうのは、先にこう打たれてしまうと、白の剣先ができて、これがね、放っておくとすぐに4から、飛び3から3とか、あるいはこちら側から4から3という手があって、場合によってはこちらの連も効いてくるかもしれないし、こういう場所に打たれてね、どんどん攻められるっていう危険性がありますね。なので、黒は、白のね、そういった狙いを回避しようということで、一回はここの場所に4を打ちまして、白18となりましたね。で、これはその黒17っていう手が外側に行って、白18が内側に行くっていうことで、一般的に自分の石が外側にある方がレンジは有利だとされているので、これは自然な手ですね。で、次の手なんですが、こう打ちました。でこれは狙いとしては分かりやすい手で、次の白の打ちたいところに打ったということですね。次に、その白がやりたいことは、ここに連を作るとか、ここに連を作るという手ですので、それがその最速の攻めなんですね。一番速い攻めなので、それを先に受けて、なおかつ外側に回りました。こうすると、形勢の良し悪しは別として、白からね、速い手がなくなる。黒もね、速い手は特にないんですけれども、なので、ゆっくりとした戦いになりますね。そして、白20はこうしました。これは、どこに打つかはね、結構、議論があるんですけれども、例えば、次に、こう打たれるのを嫌ったから、こう打ったということですね。別にここでも考えられるし、こういうところはないかな。こういうところはないかもしれないですね。こう打たれるのが嫌だったら、ちょっとこれは変えた方がいいかもしれないっていうのと、これ、20って上辺の方に打っちゃうと、下側からのね、攻めがね、もしかしたらきつい可能性があって、この21とか、この辺どこに打つかわかんないんですけど、こうとか。どこかしら、ここの辺に黒の石が入った時に、なんとなくに受けに効いてそうな場所に打ちたいんですね。なので、こうしましたと。で、ここで何をするかっていうのが結構黒としては難しいです。パッと見える手は、こういう手なんですけれども、例えばね、こういう風にされた時に、具体的な継続者が結構難しい。で、なおかつ、継続できないと、黒の攻める場所がね、下側しかなくなっちゃうので、安易に21みたいな決戦を挑むということができないんですね。で、そこで黒のね、編み出した手段というのがね、結構私は好きな手でして、黒21とここに打ちます。で、これがすごいなんていうか、メリティさんっぽいなっていう
手なんですよね。この、相手の打ちたい場所を消しながら、間接的に、レーンを作って、下側をうっすら強化しながら、上側へのね、こう、攻めも睨んでいるという、すごく、その視野の広い手ですね。で、ここに黒石が入ったことによって、また白のね、反撃筋っていうのが、ちょっと薄くなりました。例えば、これ何もない状態で、こうとか打たれると、結構ね、白石しかこの周辺なくて激痛なんですけれども、ここに一手入れておくだけで、こう打たれたとしても、そもそもこれをすぐに受ける必要がないっていう話もありますし、受けるにしても、こうとか、こうとか、こうとか、止める余地はいくらでもあるよというような手となっております。この、例えばね、こうなって、こういう感じになった時に、どのくらい大きいかっていう話は別として、ここの横の剣先を先に受けてるという意味合いがありますね。なので、それによって、相手の反撃の威力が弱まっているっていうのと、こちらの攻撃力も高めるっていう攻防手ですね。これはなんかね、いかにもメリティさんっていうイメージの手でして、これ今の時代ですと、皆さんね、メリティさんの打ち方を参考にして強くなってきてるので、人類は。ですので、こういう手を当たり前のものとしてに受け入れるっていう、なんていうんですか、素養というかが、備わってしまってるんですけれども、これ当時としては、すごく衝撃的っていうか奇妙な手に移ったようで、これ局後検討で、中村名人が、この手がちょっと不思議だったというようなことを言及されていたらしいです。っていうことで、当時としては、なんていうんですか、そんなにすごい、パッと見だとちょっといい手には見えない感じの手なんですけれども、現代だとこういう手がね、かなり評価されてますね。ということで、22ですね。22は、白も、上側と下側両方受けたいということで、例えば、こういう手を打つと、こういう手とか、こういう手に対してちょっと無防備になるっていう危険性があります。一回こういう風にね、丁寧に相手をしてから上辺に打つのかもしれないんですけれども、下側の受けに集中してしまうと、上辺の受けがね、手薄になってしまうということで、黒のやりたいことは、下側で決着をつけるっていうよりは、この手をね、足がかりにして、上側にどんどん攻めていきたいっていうことなんですよね。なので、それを受ける手を打ちます。それが、22という手ですね。で、これもそうですね。すごく粘り強いというか、堅実な一着で、こういう手なかなか打てないんですけど、個人的にはすごいなぁと思いながら見てました。で、23っていう手がね、これ21とセットの手になるんですけれども、23でこう打ちます。で、これも、例えば、連とか剣先を作るだけだったら、こうとか、こういう手があるんですけれども、22っていう手によって、これがちょっと威力が消されてるよっていうことと、そもそも黒のやりたいことは上辺に行くことだよねっていうことで、これを使って、こちら側を何か受けてもらって、上辺に石を足そう。こういう手とか、こういう手とかなんかわかんないですけど、こうとかね、わかんないですけど、っていうことをね、やろうっていうのがこの23ですね。この攻防はなかなか打てないというか、私は多分打てないんじゃないかなと思いますね。19もね、これ打てるかなわかんないけど、かなり難しい手だと思います。すごい。で、24は、相手の打ちたいところで打てということで、24と打って、この手がね、次に何もしないと、
まあ、3からこう4からなんかいっぱい来るので、まあ、黒としては危ないということで、25と受けました。そして、この25という手は、まあ、次にシンプルに、まあ、こういう手からね、ちょっといっぱいいろいろ来るっていうのを狙ってますね。これ何もしないと、例えばこうやって止めると、こういう風に資産ができて、5がすぐできちゃうのと、まあ、こういう風に止めると、まあ、こことここの斜めがフリーなのと、まあ、こういうのからね、いっぱい来るっていうのがあるので、ちょっと放置はできない感じですね。まあ、25っていうのは、直接的に連や剣先を止めてるわけ、作っているわけではないんですけれども、まあ、それでも、潜在的なパワーを秘めている手ですね。で、今、こうずっと話してて、黒のやりたいことはね、上側に、こう、攻めていくことだよっていうことを話してて、まあ、なので、白も、それを敏感に察知して、この手を受けるのに、例えばこういう手はやらないですね。こういう手は、まあ別にこれでも手になってるのかもしれないけど、黒のやりたい、こう、上側への進行を止めてない。例えば、まあこれちょっと積んじゃうかな、そもそもこういう手から。積んじゃうかもしれないですし、まあ積まなくても、まあこのくらい打たれるだけでも、こう黒のね、石が全部上辺の攻めが連携してくるので、ちょっと厳しいということになります。ということで、黒26ではこう受けました。いやー、いい手ですね。まあ、この場所はね、白からね、反撃のパワーはないんですけれども、黒の、こう、黒が次に、ここに打った時に、こう、斜め1個と、縦1個と横1個という合計3つできる場所なので、ここすごくね、相手にとっていい場所なんですよね。ここを、あらかじめ押さえることで、すごく手堅い受けにしました。まあ、とはいえ、反撃がなかなかないっていうのが、まあ、白としては辛いところで、まあ、黒はね、それを、こう、どういうふうに頑張って高めていくかということになります。黒は、こうしてます。27、この手ですね。これも、なかなか打てない手だなと、個人的には思います。これも、この手の意味合いとしては、まあ、攻防手っていうのが、意味合いが強いのかな。まあ、一つは、この連とかこの連が、こう、働いてくるのが、まあ、こうやってね、こうやってどんどんね、打てるようになるっていうのが一つの意味合いなんですが、まあ、あとは、まあ、なんかの表紙に、例えば、これ何もない状態で、まあ、こう打たれてこうとかできたときに、まあ何もないかもしれないんだけど、ちょっとね、白から連がいっぱい作られるのがなんか嫌だなとかいうことがあったときに、まあそれをあらかじめ先手でケアするっていう意味合いがありますね。多分。いや、わかんないですけど。まあ、なのでこれも攻防手ですね。で、この連を止めると、あんまり考えてないんですけど、こういう手を打たれてひょっとして詰まされちゃうかな。ちょっと AI の動画を見てみますか。ああ、でも簡単ではなさそうですね。28。これでも、まあ、すごく厳密に研究すれば、黒が勝ってるかもしれないですけど、実践的にはこれの手も選択肢としてはありそうですね。まあ、ただ人間の感覚としてちょっと怖いかもしれないですね。まあ、これ打てるんだったら27打たないよねっていう話がまず実践心理としてありまして、まあですので、ちょっと、この28っていうのは打ちにくいかなと思います。で、白は実戦ではこうしました。これはまあ人間的にはすごく急所に見える一着で、まあ、白はこう桂馬の網を作って、なんとかこうしのごうということですね。
で、この局面はそのメリティさんが実戦家で書かれているのですが、もともとはね、ここで黒が勝てると思っていたらしいです。まあ、具体的には本譜も打つんですけれども、こう打って、こう打って、こうで、まあ、レンがね、いっぱいできましたね。まあ、これで、これもね、最後に効いてきて、勝ってるんではないかと思っていたようなんですけれども、32でこうなりまして、これで勝てないということに気づいたという話を、次戦記の方に確か書かれていました。なので、なんだっけな、中村の読みは私をはるかに上回っていたというような確か表現をされていると思うんですけれども、やっぱりすごいですよね。なかなかね、22も24も26も28も32って言っても、ちょっと内側に、まあ24は違うか、24は違うけど、ちょっとなんか狭い場所から受けていて、一見なんかね、反撃の味も残らないから、ちょっと打ちにくいかなっていう手をどんどん積み重ねて、一旦受け切りっていうような体制にするっていうのはね、中村名人ものすごいと思います。で、33。これはこのレーンを止めました。34。いやー。35と、これは35っていうのは、一つは、打たれると困るとか、こういう手をね、一応先受けしてるっていう意味があるのと、この連との活用を見てますね。この連が、例えば、3から3とか飛び3とかで、何かの表紙で使えるので、それで勝ちに行こうっていうことですね。では、大事なことは、今この瞬間に白からの有効な反撃がないっていうことで、黒は白に反撃の隙さえを与えなければ、一旦好きに攻めていいということになりますね。で、36とこう打ちました。こういう手もあるかもしれないんですけれども、おそらくこの手の判断はちょっと悠長にレーンを止めている場合ではないというふうなことなんでしょうか。ここのレーンにつきましては、最悪これで解消できるということですかね。で、黒はおとなしく止めます。37、38、白もこれを止めます。で、ここで次の手が難しいんですけれども、黒はこうしました。39という手で、これでね、37っていう手が結構右側に破壊力を持った手なので、それを活かすっていう意味で39という手を打ちました。これもね、なかなか、打てないんではないでしょうか。私が打ってると、どうかな。でも私が打ってもなかなかこういう手打てないような気がしますね。こういう手も考えたいですかね。こう打つか、こう打つかは結構悩みどころで、あとは、こういう場所をどっかで使えるかとかいう話がね、ありますが、いずれにせよ実戦では判断がかなり難しいと思います。で、白40が、相手の打ちたいところに打てということで、白40とがっちり受けました。で、この段階でなんかもうね、局面が複雑すぎて、何が起きてるかよくわからんな、みたいな感じかもしれませんが、まだまだね、難しいことをね、どんどんやっていきます。で、次のね、黒41っていう手が、ちょっと驚きの一手なんですけれども、41をね、ここに3を引きました。で、この3引きは、直感的にはね、あんまりよく見えない、悪い手に見えるんですね。で、なんでかっていうと、41っていう手自体がちょっと内側に行ってるっていうのと、何よりも、42っていう風に止めたときに、この手の反撃の破壊力がかなり高い。こういう手とか、こういう手とか、
こういう手とか、すぐにこういう手が打てるっていうことはないんですけれども、どっかでなんか黒が後手を引いてしまうと、こうとか、こうとか、こうとかね、打たれて、いきなり白勝ちになってしまう可能性がある。つまり反動がすごく強い手なんですね。なので、一般的に、人間の競合は、こういうようなね、3を本能的に避ける傾向があるんですけれども、黒は強くこの局面で3を引きました。そして、43と狙いの一手が出ます。43はあれか。43はまだですね。43はこうします。で、これは何をやりたいかっていうと、右側に打ちたいんですね。右側に打とうっていうことをするたびに、なるべく破壊力を増す手を打ちたいんですけれども、そのための布石がこの一手ですね。で、仮にこれ何もしないと、白が例えばね、無視すると、3を打って止めて、3を打って止めて、3を打って、これで勝ちというような風に、左側単体で勝てますと。なので、白も何かしら受けなくちゃいけないんですけれども、今黒のやりたいことは右側にアタックすることなので、白44と、一番ね、右側からね、欲張ってというか、ちょっと、簡単には通さないよっていう手で受けました。そして、黒45というのが狙いの一手ですね。45と打って、これが、この縦と、この斜めと、この斜めと、この剣先、斜めの剣先が連携してくるので、とても力強い攻めです。で、もう、具体的なことは分からなかったんですけれども、持ち時間が両者かなり少なくなっているようでして、持ち時間がね、だいぶ切迫している中でこんな強烈な手を打たれると、すごく受けるのが大変なんですよね。なんですけれども、それでも、白の中村名人は、その当時のメリティさんが読んでいた最善の手で対応します。それが白46という手ですね。で、これは、具体的に何がどうなっているかって言いますと、これが今、4手打って、4手打って、3っていう手なんですけれども、こうですね。これで、放っておくとここで5が作られちゃうよっていう手なんですけれども、これを止めたのが、これですね。なんですけど、例えばね、他にも止めるんだったら選択肢ありまして、パッと見で打っちゃうとこういう手なんですよね。でただ、こういう手を打ってしまうと、確か黒の方に詰みがあるんだったかな？そうですね。で、この49っていうのが何かって言いますと、放っておくと、4から3という手がありまして、これで勝てますと。じゃあ、かといって、ここにじゃあ止めますと、こっちから3があって、この両側の攻めが連携して、黒勝っちゃうんですね。なので、最も直感的に打ちたくなるのは多分ここだと思うんですけど、一番打ちたくなる場所が打てないんですよ。で、一番打ちたくなる場所が打てないということは、大体強いはずだっていうのが、おそらく黒のメリティさんの対局観だと思います。で、こうしまして、この47と、レンジにはね、攻めは矢倉という格言があるんですけれども、この三角形の形をレンジでは矢倉と呼ぶんですけれども、格言通りの攻めで圧倒します。いやー、これ、なんか気持ちはちょっと、こういう手打たれたら厳しいよなっていうふうに考えてしまいますけど、いやこれ本当にすごいですね。白48、ここに打ってがっちり受けます。
で、これで、この手を見てメリティさんは、ちょっと黒の攻めが、正確には続かないなということを感じられていたようですね。で、49、50、51ということで、時間が切迫しているとのことで、あんまりこう、ちゃんと考えてる暇がないんですね。なので、ある程度、直感的にここは大丈夫だろうというような手を選んでいるという感じです。で、この手は放置すると、こう C 石から3って打って、出るわけですね。で、黒の、やりたいことっていうのは、もちろんその右側で勝てればそれが一番いいんですけれども、何よりも最低限ね、守らなければいけないのは、白からなんかこう先手を打たれたときに、こういう手を打たれたりとか、こういう手を打たれたりして、これ負けちゃうと困るんですね。で、これをちゃんとしのげるっていうことを前提に打たないといけないです。で、白52と、これはロケットを頭を叩けというね、最初の方に行った手ですね。なので、ここ打ちましたと。53と、どんどんね、アタックを続けます。54、55、56。ちょっとね、この辺まで来ると、私でも黒勝つのは大変そうだなという気持ちになりますね。57、58。この辺はね、黒も勝ちにいってるっていうよりは、なんとかして、こう、先手で収めて、受けに行きたいっていうことでしょうね。左下やら、もしくは右側の方を、59と受けたんですけれども、これを、飛び3で受けられました。で、61と止めて、まだね、これ、こっそりとね、ここに飛散があるんですけれども、これを、さらに下側から受けていきます。白としてはね、ここで勝とうっていう話じゃなくて、早く左側打ちたいっていうことですね。先手が欲しいんですね。なので、この飛び3は絶対に止めないといけないので、黒はね、どうするかということですね。で63とこちら側を止めて、白が先手を持ちました。で、64。これは待望の手ですね。待望の手なんですけれども、これでちゃんと勝ってるかどうかは結構判断が難しい。まだ正確に受ければ黒は引き分けを取れる可能性があるので、お互いに予断を許さない状態です。65。これは一見ね、こうして、これで33だって言って勝ちに見えるんですけど、こう4で先に止められるので、大丈夫っていうことですね。しかもこの場合は、こう打って、こうなって、こうなって、こうして、で、逆にね、黒からね、勝っちゃいますね。ですので、こういうようなね、いきなり、はい、勝ちということはできません。ということで、66と一旦、このね、厄介な剣先を止めました。こういうところがね、中村さんのうまいところで、左側の形を決めないんですね。で、この66っていう石が入ったことによって、なんとなく、こう、将来この石が働いて、こういう場所とかに石が入ったりとかするときに、こうとか、こうとか、右側からこう引っ張ってきて、この辺でも勝つ余地を作るっていう手ですね。なので、66っていうのは、この手単体ではね、ただ受けてるだけなんですけれども、ちゃんと勝ちに向かっている手ですね。で、67と、この斜めのね、剣先を止めました。で、これは、放っておくと何があるかと言いますと、放っておくと、3をして3という手がありますね。なので、白はどっか止める必要があると。というわけで、この68と受けました。この68っていう受けもね、
実際多分何もないんですけど、なんかの表紙に、こういうようなね、石がね、どっかで入ると、ちょっとだいぶ危なく見えてくるので、なるべくこう黒に安心させない受けをね、打ってますね。で、69と。まあ、黒のやりたいことは、ここまで来ると、もう勝つっていうことではなくて、いかにこう、引き分けにするかっていうことをやってます。なので、白のこう攻める余地をどんどん消していっている感じですね。で、白はそれをうまいことをかわしながら勝てるかどうかという戦いです。70、71、72、73と。これも、右側でのね、負ける余地をね、消すための手なんですけれども、こう、シンプルになんか受けだけの手を打ってしまうと、なんか安心して左側を考えられてしまうので、そういうことをさせないために、ちょっとでもね、攻める姿勢を残しながら受けるっていう手ですね。で、74と受けて、白の方針としては、最後に、余った場所で勝てるかどうかということですね。黒もね、時間切迫などでね、改善をずっと続けるっていうのは難しいので、最後の最後、集中力が切れた場所で、勝ちになるかどうか、というところです。で、75、76、77と、ここでね、完全な後手かな。黒は明確に何もないっていう手を白に渡しました。なので、白がここでね、左側をね、攻めることができるわけなんですけれども、メリティさんとしては、この左側の受けはかなり自信があったようで、っていうのは、黒41の3を打つ時点で、この辺りの左側のね、白の反撃筋を相当読んでいたそうです。なので、こう自信を持って77と受けることができたということを書いてます。すごいですね。そんなとこまでね、なかなか考えられないですからね。で、白は78と受けますが、もう受けじゃないな。これ攻めですね。攻めますが、これね、79っていうのがね、ちょっと見えにくいんですけど、いい手で、79とね、ここに剣先を2本作るっていう手がね、すごく強力で、具体的には、この4から3っていう手をあらかじめ止めてるっていうのと、この33って打とうとすると、こうやってね、受けられちゃうんですね。受けられちゃうので、こういう手とかかな。ぴったりね、受かっているということですね。ということで、白は80と3を引いて、単に止めてもいいのかもしれないんですけど、確実にね、連をなくすということで、81、82、83となりまして、ここで、メリティさんの方がドローにしませんかと提案をしたことで、この対局はドローになりました。白が、ドローを受けたんですね。いやー、なんかすごい濃密な一局でしたね。すごかった。いや、この対局も多分10回以上並べてるんですけど、なんか今見ても、ものすごいことやってるなって思いますね。うん。で、多分、前回の動画も確認したんですけれども、このくらいの時間になると、おそらく9割ぐらいの方は離脱されてると思うので、ちょっとね、AI 的にどうなったのかっていう話を、最後にちょっとだけします。で、序盤でちょっと本来は違う打ち替えがあるんですけれども、それとは別に私が気になったところとして、この局面ですね、この26っていう手が、AI 的にはね、どうやら本当は危なかったようです。と言いますのは、いやでもこれね、一見、これすごい自然な手に見えるんですよね。黒がその上側に攻めていきたいから、こう上側を
受けるっていう人間的にはとても自然な手で、私も多分、なんか26はここに打つような気がするんですけど、まあこれだと、結構下の方がね、危ないっていう風に AI は言うんですね。まあ、ただ、これ下の方が危ないって言っても、なんかすぐに例えば4から3とかで危なくなるわけじゃないんですよ。こういうなんか単純な攻めだと特に何も繋がらないから、おそらくそういう意味で言うと、そういう意味で中村名人も黒の攻めは何もないっていう風に判断をしたんだと思うんですけど、これ次のね、手が多分人間だとね、なかなか打てない手なんですけど、27と一見あさっての方向に突き出すっていう手がね、どうやら厳しいようです。で、これだけだとね、多分何やってるかわかんないと思うんですよね。こんな別に受けちゃえばいいじゃんって言って、まあ、受ける手はもちろん考えられるんですけれども、ここの交換に満足して、こちら側にこう攻めを展開するというのが、黒からは非常に強力な攻めになります。で、具体的には、これ29とこの横の連作ってるんですけれども、これ右側に連を作っていて、まあ、黒のやりたいことっていうのは、こういうルート、下側から右上の方に回り込むっていうことをやろうとしてるんですけれども、で、それをね、阻止しようっていう風に考えたときに、まあ、真っ先に考えるのはこういう手なんですけど、これがね、なんと、黒勝つんですね。白30とここに止めることができないっていうのがかなり恐ろしい手でして、まあ、具体的には、ちょっとね、手順難しいので、詳細な説明はスキップしますけど、31と、ここに、組み手っていう塩を残す手を打ちます。で、まあ32と、例えば止めて、33、34、35、36、37って言ったときに、さっきこの右側の攻防が何もないときは、特に何でもなかったんですけど、今度はこの29、30っていう交換が入ったことで、ここに4があって、ここに4があるということで、ここに3が打てるんですね。で、まあこういう風になって、まあ黒勝てるという順があるんですけれども、ということはですよ、これ29っていう風に、こう、右側に向かってる攻めに対して、白はね、左側から受けなくちゃいけないんですね。で、具体的にはこういう手ですね。こういう手とか受けなくちゃいけないんですけれども、まあ、そこでこういう風に打っていくっていうのが、すごくね、強烈な黒の攻め筋でして、で、この回り込みっていうのを狙った手がこの27っていう突き出しなんですね。そんなとこまで考えられないから、人間だとね、なかなか、打ちにくいっていうか、あと黒の視点から見ても、ちょっとここの剣先の空間が狭いので、あんまり、なんか役に立たなそうに見えるところから展開してるんですよね。で、この27も、なんかちょっとあさっての方向に一見行ってるなっていう手なんですけど、そのあさっての方向に行ってるなっていう手が、最後には全部繋がるっていう、ものすごい手順で、AI は黒が優勢だと言います。で、具体的には、こうなって、そうですね、こういう風に打ってって、この31っていうのがね、あるおかげで、なんかこう左側から展開していく手が受からなくなるっていう事情がどうやらあるっぽいんですよね。これよく分かってないんだけど、すごいなみたいな。これでこうするとダメなのかな。まあこれもいいのかもしれないけど、でもこの時は3時に急所で受かってるんですね。ちょっとこれ最後に見よっか。こうして、こうして、こうですよね。こうなった時に、こうすると、これが継続手だそうです。でもまだなんか分かってないんだけど、この攻防いるんだ。でもこの攻防いるっていうのは、つまり
多分、まあ、例えば止めたときに、詰みがあるっていうことだと思うんですけど、なるほどね。この剣先が効いて勝つんだ。へえっていう感じだけど、これ、こういう、あれかな。こういう感じでいくのかな。あ、まあ41もあるかもしれない。まあ、どっちでも勝つみたいですね。これで、全部って言えば、上で積みってことか。すげえな。そんなことは考えない。そんなことは、つゆほども考えないから、これ何なんかついていけてないんだけど。はい。そう、すいません。多分、みんな離脱してるだろうから、私がやりたい検討してるんですけど。はい。確かに狭いけどぴったりなんだ。で、こうすると超連になるんだけど、こう資産があるから、結局こう、打たれちゃうんだね。なるほどね。なるほど。すごっ。ってことは、これ、少なくても、これ27、28はいるんだよね。31ってなんだ。こうなって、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 こうだとダメなの？ほう。ほう。よくわかんない。ほう。これがあると積むってこと？何も分かってないんだけど。で、そうだよね。積むんだ。はあ。これがしおいなんだね。こうして、これで返せるから。それいるのかいるのそれ。別に、目にする必要あるのみたいな。何にも理解してないまま検討してるんで、ごめんなさい。こういうことだよね。この時に継続詞がないって言ってるんだ。でも継続詞はないかもしれんけど、例えば、こうやって。これ打てないんだ。積んじゃうんだ。一手違いなんだ、これ。だから、この局面で単体でいっちゃうと一手違いなんだけど、一手違いで負けるんだけど、ここに石を何とかして追加すると、これが速度が逆転して黒勝つんだね。白が一手足りない感じになるんだ。そんな手はね、多分、私には打てないでしょうし、多分この局面こうなったっていうことは、対局者もあんまりそういうことを考えてなかったんじゃないかなって思うんですけど、まあ、そういう進行があったらしいです。これはちょっと人知を超えた AI ならではの手ですね。すげえな。うん。ということで、本日は、メディティ中村戦の、第4局を並べていきました。まあ、他の曲どうしようかな。まあ、私の当初の予定だと、この2曲を並べて、まあ、メディティ中村戦は一旦いいかなと思ったんですけれども、いっそ全部行った方がいいのかな。あるいは別の対局をやるとかでもいいし、そもそも菊並べから離れるっていう手もあるんですけど、まあ、そのあたり、ここまで見ていらっしゃる方が、いましたら、コメントで何かご要望を伝えていただけるとありがたいです。というわけで、本日はご視聴いただきありがとうございました。